When Whipple is cold and even is night, I hurry to my blue heaven. I turn to the right, a little white light will lead you to my blue heaven. You see a smiling face, a fireplace, a cozy room, a little nest that's nestled where the roses bloom. Just Marie and me, baby makes three. We happy in my blue heaven.
ただきます。嬉しい。さて、ねえねえ、これんおっちゃんにもらった大根おろし。そう大根？そうそうそう、よくあるやろ。早速や。嬉しい。甘いって言ってたよ。すごい。じゃあいただきます。おっちゃんありがとう。おっちゃんが私の顔見るたんびに大根いるかって、じゃあ大根いるかって言ってくれるの。大根足とは言ってない。でもありがたいんで、ほんまに抜いたその手で持ってくかって言ってくれるの。一番のプレゼントや。うちさ、オリーブオイル絶対入れるやん、大根おろしに。なんか酢の角が取れる気がするよね。そうそうそう。ね。何でもオリーブオイルかけるよな。だから肌ツヤツヤなんかな。俺？めっちゃテカっとる。いつもお風呂上がりみたい。褒めてんねんで。あ、そう。美味しいよ今日も。昔油ぎっしゅって言われてたけど。あんたもつるつるでかなんかゆで卵みたいな、むき卵みたいな。それは褒めてない。パンパンやっていうことやろ。褒めてるっちゅうの。腹立つ。